時刻は深夜12時30分を回りました。ネオジャポニズムの福田美優と朝倉愛です。そしてお笑いコンビ確定速の奥田修司です。ここからの30分は戦うがコンセプトのアイドルグループネオジャポニズムのメンバーがラジオで様々なことにチャレンジするネオジャポのファイトフォーザレディオのお時間です。イエーイ。さあ今夜ですね、はい、放送開始から記念すべき50回目。すごい、そんなやってるんだもんね。え、どうですか。もう僕は初期の頃いないので。ああ、そっか。途中から参加させていただいてるんですけど。そうだったっけ。そうだね、うん、そうです、そうです。これ1回目って誰、うん、全員でやったの。1回目が確か、うん、あの 2,3 に分かれてやってたんですよ。ほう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 。で、私と愛と、うん、あともう一人さやかちゃんで3人。はいはいはい。で、残る2人でっていうので、うん、撮ってて。どうですか、最初の頃と今とで何か変わったことありますか。今やりやすいですね。そうですね、やりやすいです。最初の頃に比べると。そうですね、奥田さんいるんで。いや、俺はもうただただ進行してるだけですから。いや、なんか奥田さんが入ってきて、うん、1本目の収録が私、うん、愛と一緒だったんです。あ、そうやったかも。で、それで、うん、その時にあの企画の内容が2人で話してみろと、はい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 、はい、なんて言うんだろう、なんか2人でフリーで何分か埋めようみたいな。そうそうそう、あれなくなってよかった。いや、マジで本当に、うん、あれ鬼畜すぎて。ないですよ。あるやろ。いる能力やろ多分それは。確かに、うん、でもなんかその仲いいからこそ、うん、あのなんていうの、人前で話す、2人で話すっていうことが結構難しい。なるほど。うちはうちわになって、その人に面白さが伝わらへんトークばっかりになっていく。そうですね。なんか面白いことやってって言われてできないのと一緒みたいな、うんうん、ああ、なるほど、うん、なんか喋ってって言われたら喋れなくなんだよ、うん、でも、うん、どうですか、こうやって50回もやってきたわけですから。あ、なんかナレーションの仕事とかもやってて前。あ、そうですね、やらせてもらったりして。なんかでもなんかその生きてますか、日々の活動に。結構生きてます。なんかそれこそ、うん、地方で、はい、地方の番組にメンバーそれぞれ出させてもらう機会とか今まであったんですけど、はいはいはい、そういう時もやっぱりどうしても棒読みになったりとか、うんうん、噛みまくって進まないとかってことが多かったんですけど、はい、あのこの番組始まってからだいぶ喋れるようになったし、うん、なんか安心してトークできる感じが。あ、もうラジオというよりちょっと慣れた。うん、うん、慣れましたね、うん、確かにね。私逆に、うん、あの一人で地方のラジオやると、うん、めちゃめちゃ下手でみんなに笑われて、うん、やばいですよ本当に。何でもう国語の音読みたいな。ほう、もう台本をただただ。そうです。で、自分でもびっくりして。なんでやねん。なんかラジオやってまして、うん、ちょっとまだ言えないぐらい外で、うん、私だけ実はラジオやってませんみたいな顔しときたいんや。一人の時ね、いやもう本当に大爆笑起きてます、うん、あのサイレントの笑い分かります、うん、はいはい、あの笑いを頑張ってとどめようとする。あのラジオやっぱ収録中だからやっぱそうやってそう、ね、あの抑えながら大爆笑して横で、うん、時はなんかありそうやけど、そのああいうのはないの、なんかスタジオに来るわけじゃなくて、うん、スタジオにメッセージだけを届ける一人喋りみたいな。 ありますあります。それこそそういうのがダメなんですよ。それがやばいです。なんかこういう風にメンバーが一緒にいたりすると、うん、多分安心してできるんですけど、うん、一人の時なんか片言だし、うん、なんかね、おかしいおかしい人が出てきちゃいますね。え、なんかちょっとなんかじゃあアメリカに行く告知を、はい、なんかそのこの番組にメッセージを届けてるテンションでやってみてよ。ネオジャポのファイトフォーザレディオをお聞きの皆さん、はじめまして、ネオジャポの朝倉愛ですみたいな感じでちょっと喋って、はい、で最後に私たちアメリカツアーしますみたいなのをもう俺らいない感じで、了解です、スタジオにお届けするメッセージとして、はい、ちょっとやってみて。皆さんこんにちは、ネオジャポニズムの朝倉愛です。私は今年アメリカ横断ツアーに行ってきます。ついてきてください。最初のさ、なんかこんにちはみたいなさとこだけ変なことやろうとしてさ、すごい速度で心折れてたよ。じゃあみたいな、変なことやろうかなと思ったけど、あ、無理だってなって、普通にネオジャポニズムのやな、最初に言ったらそれやりきらないと最後まで。ちょっとカットで。いや、ちょっともうカットしませんよ絶対に。なんかありますか、今後ラジオでやってみたいこととか。あ、はい、はい、ワードウルフやりたいです。ああ、いいね。何それ、ワードウルフ。
あのよくある、うん、なんて言うんだろう、人狼ゲームってあるじゃないですか、はいはいはい、それの狼を、うん、その言葉で、うん、表して、はいはい、例えば遊園地と、うん、お化け屋敷っていう話題だったとしたら、うん、そのお化け屋敷の方が多いわけですよ、うん、人数が、うん、でその中でお題を隠しつつ、うん、その少数派、少数派は知らんよそれ。そういう勝手に匂いを消してくれよ当てるすいません。伝わります？なんとなくわかった。でも3人だからきついか、さすがにね、バレそう、バレそう、うん、じゃあ 5人と4畳と、あー、いいですね、7人やったらまあ成立する、はい、成立しそう。でも多分4畳がゲームの内容を理解するまでに3回ぐらいならなかった気がする。いやー、まあ、あと滝沢とかも結構やばそう、あールールで理解するのにだってあの人ウノとかでも、うん、あの50回ぐらいやってんのに、うん、え、これなんだっけ覚える気がないんやろ、でもそもそも生活にそんないらんものはなるほど、まあいいんじゃないですか、ラジオっぽい企画で。またね、はい、まあ50回目以降も楽しい放送にしていきましょう。はい、はい、というわけで今夜も最後までぜひお付き合いください。というわけで今夜の1曲目はビンクスの酒。おー、ワンピース、あの今あの2週目、あアニメ2週目してて、おー、そうな、今はちょうどあのビビのいるアラバスタ編にいるんですけど、面白い、ね、もう楽しい、楽しいよ、何回見てもあこんなのあったやなみたいな。あ、それやめてください、本当に最高。はい、はい、インター FM ネオジャポのファイトフォーザレディオ、ネオジャポニズムの福田美優と朝倉愛、学天則の奥田がお届けしております。ワンピースですね、ワンピース、ブルックがね歌ってるやつ、歌ってるやつですね、ビンクスの酒。私福田美優、うん、1年ぐらい前にワンピースのアニメを見始めて、うん、はい、4ヶ月で全部見終わったんです。あー、すごいね。で今2週目してまして、はいはい、もうちょうど今アラバスタ編を見てる最中なので、そうね、改めてもう一回見るというのはもうワンピースあるあるですからね。いやもう最高だけど、ちょっと愛はそういうアニメの話全然わからないから、ちょっと確かにジンベイが強いやつですよね。ジンベイ強いよ、適当に人のおしめの名前出してあ、ジンベイが好きなの。私はジンベイ、海峡のジンベイ。あ、でも覚えてくれたんだ名前。はい、はい、ジンベイとかわかりやすいないけど、ジンベイとかじゃなくて、聞いたことある、ジンベイを、うん、前買う時があったんですけど、インターネット、あ、違う、パソコンで、うん、あ、違う、ネットで、うん、ジンベイ、うん、のワンピースのキャラクターの方を調べて、うん、あ、だジンベイってあの、違うんですよね、服の、そう、服のです、はいはい、夏場に着る、そうです、そうです、花火大会とかで男性が着るようなジンベイ、そうです、それを調べる時にずっと漢字間違えて違う方、うん、なんかジンベイで調べてたんですよ。あ、そうやね、でずっと出てこない、変なやつしか出てこないと思って、ジンベイやからね。そしたら漢字でちゃんとジンベイ、ジンベイっていう、ジンベイっていうものがあんのよ。それでなんだよこれと思って、そう、変なフィギュア届くとこやジンベイ買えって言われて、面白かった、ね、いやいいですよ、でも本当に、うん、アニメってどこまで行ったの、もうワノ国は終わってんの。え、それがちょうど、うん、もうすぐ終わるんですよ。なるほど、まあ、あと 1,2 話で多分、あ、マジで素晴らしい終わり方をするから。でもそれこそ今、うん、そのワンピースカードとか、うん、あの一番くじとかも、うん、なんか結構今そのルフィがギア5出てから、うん、あ、はいはいはい、また盛り上がりだしてて、うん、グッズとかも結構そう、ね、あれなんですけど、そのワンピースカードを私集めてたんですね。あ、そしたらメンバーがみんな優しいんですよ、うん、え、どこに売ってんの、買っとくからと言って、みんな、もちろん人気すぎてないんですけど、まあね、愛とか LINE でわざわざどこに置いてあんの、あ、あったら買ってあげようと、はい、あ、優しい、優しい、店員さんまで聞いてくれて優しいです優しいなそうなんやね、また盛り上がりが出てるんで、いいですよね、うん、ワンピースも楽しいですけれども、ファイトフォーザレディオも楽しいはずなのでまだ50回ですけど、あちら106巻まで出てますから、うわ、ね、それぐらい続くように、はい、そのラジオも頑張りましょう、頑張ります、はい、さあというわけで、たくさんメッセージいただいてますので紹介したいと思います、はい、ラジオネーム学天則奥田さんと同世代の毒いちごさんからいただきました、うん、同世代、
ネオジャパの皆さん、修二さん、こんばんは。こんばんは。なんでラジオネームでは学天則奥田さんって言ってんのに。8月31日でわびさびわさびの TikTok 動画投稿キャンペーンが終了しました。動画投稿数に応じ豪華プレゼントがもらえるという企画につられ、若い子の見よう見まねで投稿し始めました。はじめは自分が撮ったライブ映像をただ投稿するだけでしたが、いつの間にかひなちゃんのお面を自作し一人で踊り出し、最終的にはひなちゃん、さやちゃんと浴衣を着て一緒に踊る動画まで撮ることができました。おお、うん、おばさんの私には TikTok の動画編集は難しかったけれど、20本以上の動画を上げることができ、少しでもネオジャポを広められる手助けができたのなら幸いです。意外と TikTok 投稿面白かったので、またこういうキャンペーンがあったら参加したいです。あ、嬉しい。なんかめちゃ上げてたね、確かに。なんか、うんうん、なんかその、うん、わびさびわさびっていう曲がリリースされたタイミングから、うん、こういう TikTok キャンペーンをやらせてもらったりとかしてたんですけど、うん、なんかそのダンスがあるんですね、うんうん、わびさびわさびの、うん、でそれをあの踊って投稿する以外にも、うん、こうやってお客さんファンの方が何か工夫をして何か作って動画撮ったりとか、うん、はいはい、まあ、お客さん巻き込んで、そうですね、うん、でそういうのを結構やってくれてたんで、うん、めちゃめちゃ嬉しかったです。やっぱわびさびわさびは、うん、アメリカ行ったら全会場でやるどうなんだろう。でもそれこそわさびの衣装とか、うん、和服だし、はい、そのわさびの曲にもお寿司とかっていう単語、うんうん、日本の単語が入ってるから、まあ、やってったら目立つんじゃないかなと思うんですけど、まあ、確かにね。どうなんですかね。どうなる。でもなんか最近、うん、ネオ夏祭りでしたっけ。はい、うん、あれまあちょっと見に行ったんですよ。でもありがとうございます。でその時ちょうどそのわびさびわさびの衣装、あーそうだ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 やってて、うん、なんかそのみゆちゃんが最近髪の毛を髪の毛変えたじゃないですか。はい、で編んでたんかな、うん、黒っぽくなって編んでて、あの衣装見た時に、うん、これはただただもうあれよ、こう悪意も善意もなくただただ見たままの見た目の感想、見た目の感想だけど、だから韓国の時代劇に出てくるからチャングムの誓いとかに出てきて、いいじゃん、救助、あ、いいの、宮殿に仕えてらっしゃる、いいことなの、うん、なんか私チャング見てました、見てなんか、はい、そんな感じせんかった、確かに、めっちゃ似合いすぎてめっちゃバランスがいいから、そう髪型とも似合いすぎてて、うん、だからもしかしたら日本より韓国を感じはる方がアメリカにもいるかもしれんけどね。おー、なんかちょっとわからないものでなんか言われるとちょっと悪口かどうかも。いや、めっちゃいいよ。いいから、いいって言ってくれてるから。マジでいい、うん、信用できない顔して、え、マジでいいですよ。韓国の時代劇やから、そう、あ、そか、宮殿に仕えてる、あ、そうですよ ね女性やから、いい、あ、素敵、ありがとうございます。それに見えたって言っただけの話でもあんだけ貯められたのね、不安に。そうだよ。いい意味でも悪い意味でもなく、そう、どっちに取られてもやれやからね。ただただ見たままをそのまま言って青いものを青と言ったみたいな。じゃあ後で調べます。うん、調べてみてください。はあ、続いてのメールでございます。はい、8月29日のオープニングトークでひなのちゃんとミルカちゃん会で、うん、焼肉トークが盛り上がりましたので、うん、リスナーの皆さんに焼肉のこだわりについてメッセージを募集したところこんなメールいただきました。ラジオネーム前髪気にせず笑うおいさんからですね。はい、焼肉のこだわりというと焼く順番や焼き方、タレの種類などいろいろあり、美味しく食べるためにはある程度こだわるのもいいと思いますが、こだわりすぎると厄介だなと思います。うん、社会人になりたての25年前、先輩がおごってくれるということで焼肉へ、好きなものを頼んでいいというので遠慮なく高いお肉から頼みましたが、先輩はニコニコ、大人ってすごいなと食べ始めて、しばらくしてから私がご飯を頼むと優しかった先輩が突然激怒、いい肉を食べさせてるのにご飯でお腹を膨らませるとは何事だと説教が始まり、私はそこで初めて焼肉でご飯を食べる派食べない派がいることを知り、こだわりも過ぎるとただの厄介だなと思った反面教師の出来事でしたと。あー、なるほど。ご飯ね、どうですか、お二人はご飯は食べる食べない、白米。私は絶対食べる派ですね。あー、食べる。私はどっちでもいいですね。食べる日もあれやですね。で、卵かけご飯があったら頼む、頼む、じゃなかったら頼まない、乗ってるやつは頼みますね。あ、なるほどね。はい、まあ、韓国海苔とか散らしてたらうまいもんね。うん、卵かけご飯ね、そういうの好きですね。ネギとかごまとか韓国海苔とかの焼肉屋さんのね、美味しい。いや、でもこのおいさんの話ですけど、はい、私の親とかは、うん、まさに食べない派で、うん、食べ放題に来てるのに、うん、
ご飯を食べるっていうその概念がわからないみたいな、もったいなくないみたいな、あーなるほど、だったら肉食べた方がいいじゃんみたいな、うんうん、別に食べなくてもいいから、うん、ご飯なんていらないから肉食べればいいんだよみたいな感じのタイプなんですよね、うん、家族は。あーなんか福田家の生活水準が見え隠れするかもしれないですね父親と私はご飯大好き人間なんで、うん、お母さんが何してんのってなんですか。そう、あと妹とかも結構、あそこで2班に分かれるのね、そう、もったいないからお肉食べた方がいいよみたいな。ああなるほどね、うん、なんかそのご飯は食べずに最後冷麺食べますとか、ビールは食べますとか、そんなことよりも白米あるいは卵かけご飯をもう食べるか食べないかね、うん、そうだね、うん、でもなんか牛角好きなんでしょ。私大好きです牛角、あのなんか特に、うん、あの人より食べられる肉は少ないんですよ私、うんうん、大体あのハラミとタンぐらいしか食べないんで、まあね、まあまあその肉になってきがちよね。だけどその牛角を好きな理由が一つあって、うん、それがなんかお札バターっていうサイドメニューみたいなのがあるんですよ、さつまいものバターみたいな。そう、なんかさつまいもがなんか四角く長く長方形みたいに切られてるやつがあって、はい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 、それにバターが1個乗ってるんですよ、はい、でたまにいい店だと2個乗ってたりするんですけど、バターが、そう、なんかそれを焼いて自分で表面カリカリにして食べるのがめっちゃ好きなんですよ。あーなんかコーティングしたおやつみたいですね。そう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 、なんかそれを食べたくて牛角によく行くんですけど、家でせえてできるってそれ頑張ったら。確かにマジでそれを3つぐらい頼んで、うん、で私1個とかしか食べないんですけど、うん、それ食べに来てますね。そう、肉よりそっちの方がまあメインになるんじゃないかと。ならへんよ牛角って言ってねえから牛の角とか言ってねえから確かにさつまいも角取ってもしゃあないいやそうなのね。好きなのはまあタン、ハラミ、うんうん、だからこれはもうひなのちゃん、みるかちゃんにも言ったけど、うん、あの、まあ、てっちゃんと呼ばれてるホルモン、あ、うんうん、島町みたいな名前の時もあるわ、うん、なんかうにゃうにゃうにゃってしてる波線みたいになってるやつの上に油がバーって乗ってるやつ、うんうん、そのあれもなんかガムやと思ってるみんな、うん、焼きすぎて、うん、あの上のふにゃふにゃふにゃだけ残ってるやつ、うん、マジって俺に焼かしてくれと思ってる。あれはあ、得意なんですか。あれ俺はもう大阪の一番この牛をさばいて牛を売ってきたおじさんにあれの焼き方を聞いたから。あ、そうなんだ。そう、自信があるんです、ね、自信がある。革命よ、革命が起こります。あ、私あの、うん、肉焼くの得意っていう友達がいて、うん、それの通りに食べたらめっちゃお腹痛くなりました。うわ、ああもうそれ全然違うわ。その得意本当ですか。得意って言ってるやつは、うん、ちゃうね。あれあれちゃうね、ちゃうね俺は今は言ってるけど、いざじゃあ焼肉になった時はもうそのなかなか登場しないから、そこに基本的にはもう任しといて、でもてっちゃんだけちょっと頼むわと、てっちゃんだけ俺にやらせてくれと、これ革命起こすから。専門、そう、専門、そう、他のは別にもう口出さないから、うん、てっちゃんだけやらしいし。でもそれをやりに行ったらなんか俺がおごらなあかん気がするから、すっごい焼き方だけ教えてほたらかしてじゃあ今度ごちそうさまでお願いします。お願いします。すんもうやめよそういうのそういうのやったらほらなんか関係性がな、ほらぐちゃぐちゃになるやんかみんなで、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 みんなでか。やっぱてっちゃんそんなに上手って聞いたら、まあ、でみんなでってなったらさ、余剰も来るかもしれないやんいいじゃんいいじゃんいいじゃないですかそれは。いやいや、あの余剰がなんかもう物食ってるのがもう、まあ、めっちゃ腹立ってくるめっちゃ腹立ってくるあいつなんて上身のって硬いホルモンあるやん、はい、あれしばらく噛んでさ、硬いわって言って、うん、一回出してやんかいや出したらな、一口も噛んでないみたいな新品が出てきてやんかこの数分なんやってと思って、お前歯茎でもうなだけか今なんやねんこれ、歯もうないんかなってイラってすんねん。まあね、機会があれば、はい、アメリカから帰ってきたら、やったね、お疲れ快適に、よっしゃ、ヨジョさんとその貸してヨジョさんに金出させましょうはい、はい、というわけでたくさんのメッセージありがとうございました。ありがとうございます。それではここで一曲聴いてくださいどうしよう、ウィアーだけでいいんですか。きたききだきだたに、あ、きただにひろし、きただにひろし、はいはい
それではここで1曲聴いてください。北谷ひろしで We Are。 おお、またワンピースだ。ワンピースです。最高最低のエピソード。いいっすねこれは。アニメ大変らしいよ、ワンピースって。ん？アニメ作る人がめっちゃ大変らしい。あー、そうなんだ。映画作る人が大変で、うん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 。これうちらの腹筋の曲やん。あ、そう、なんかレッスンの時に、うんうん、あの体幹、うん、あ、体幹トレーニングやる時にこの曲を流し先生がいたんですよ。その時私はワンピース別に知らなくて、うん、興味なかったから別にこの曲好きじゃないなと思ってたんですけど、うん、今は今で頑張れそう。今大好きですね、こんなん聴いたらもう高まりますもん。なるほど。はいはい、はい、インター FM ネオジャポのファイトフォーザレディオ、ネオジャポニズムの福田美優、朝倉愛、学生塾の奥田がお届けしております。さあ、じゃあこのウィアーに乗ってね、はい、ウィアーを聞いたこの気持ちのまま、はい、チャレンジングスピリッツを湧き立たして、ここからチャレンジ企画頑張っていただきたいと思います。はい、今回のチャレンジ企画はこの夏の最高&最低エピソード対決。ウェイ。はい、8月29日放送のひなのちゃんみるかちゃん会で盛り上がりを見せたんです、この企画がね、うんうん、今年の夏を振り返って、今年の夏に起きた最高エピソードと最低な出来事に関するエピソードを披露して対決していただきます。うん、最初は最高エピソードで、まあ、最高エピソードはね、ひなのちゃんもみるかちゃんもなんかライブとか、うん、まあ、そっち系のことが多かったんですけど、うん、最低の方がやっぱりおのおのなんかやっぱね、別々で生きてる時にはいろんな事件が起こってますから、うん、なるほど。その両方のこうなんていうんですかね、高低差でつけていきたいと思います、はい、判定をね。はい、じゃあ早速最高の方からいきましょうか。はい、どっちから、アイちゃんからいきますか。はい、それではアイちゃんの最高エピソードお願いします。はい、この最高のエピソードはですね、 TIFF のタンバリン選手権っていうものに、うん、私たち出させていただいて、はい、タンバリンを持ってあの西丹の音楽に合わせて踊るんです。はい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 、それであの TikTok 部門とかもあって、うん、SNS 部門で TikTok で面白い動画とか私たちいっぱい出して、うん、で最後本番でステージで踊ってみんなの声援で決まるんですけど、うん、見事1位もらいました。素晴らしい。それは知ってました、見てました。 ありがとうございます。はい、なんか結果ね、あ、なんか言うてたなと思って、タンバリン選手権頑張るんですみたいな、うん、ちゃんと優勝してるやんと思いましたもん。夏の目標を叶えたと。はい、めっちゃ嬉しかったです。はい、OK です。あ、なるほど、いいですね、うん、なんかもらったんでしょ、西丹のなんか。そうなんですよ、はい、利用パスポートみたいなのもらいまして、うんうん、なんかそれの案内みたいなのがちょうど昨日あたりに、うん、あ、そうなん、来たんですけど。何円とか、パスポートってことは何でもっていうわけではなかったんですよね。あ、そうなんや。まあまあ、なんかはできるとね。そうです、そうです、いいじゃないですかね、そんなもん、副賞なんですから。そう、でもやっぱりそのなんか賞品っていうよりも、うん、その優勝、優勝した時マジで嬉しすぎて。ああ、いいね。今までのライブで一番緊張しました。まあ本当に確かにね、逆にそんな気はするわ、自分たちの曲をやるとかよりも、うん、なんか。なるほど、じゃあ行きましょうか、みゆちゃん。はい、じゃあみゆちゃんの最高エピソードお願いします。はい、私もライブ関連なんですけれども、はい、あのアットジャムっていう夏に大きなイベントがあるんですけど、うんうん、はい、それのメインステージに立てたことが最高なエピソードだったんですけど、はい、メインステージ、そのメインステージが横浜アリーナです。あら、でかいよ。私前回アイドルやってた時、うん、なんて言うんだろう、メインステージも立てないまま終わったんですけど、うん、その横アリのそのアットジャム、はい、お客さんとしてその前世活動を終えた後に、うん、行ったんですね。はい、でその時に、うわ、このステージ立てないでアイドル終わったなと思って、はいはい、うわ、悔しかったなっていう思いがあって、うん、そしたらなんとネオジャポ入って、はい、メインステージ立つことができて横終わり立てました。あら、素晴らしい、最高ですね。はい、なんか
物語がありますね。うん、そうなんですよ。うん、あの私 前世っていうんですか、はいはいはい、前世であの愛と一緒に活動してたんですよ。はいはい。なんであのなんか立てなかったよね、うちの前は、はい、あの通路の、うん、あの特設ステージみたいなのが、はいはいはい、そういうところにしか立てないで終わっちゃったので。なるほど、メインステージをちょっと見ながら、うん、すごくない、うん、でも普通に成長したよね、うん、そう考えると。そりゃそうよ。どうでした、メインステージから見た景色は。いや、めっちゃすごかったですよ。めっちゃすごすぎて、はい、でも緊張しすぎていつも間違えないと思って、めっちゃ間違えてたんですよ、もう何これと思って。超夢叶ったのに、うん、超間違えるじゃんとか思って。あら、じゃあその間違いのリベンジはもうソロライブとかを目標するしかないですよね。そうですね、本当に。いや、いいじゃないですか。すごい、やり遂げてない方がまたね、うん、次に繋がるかも分かんないですから、うん、悔しいのがあったね。すごい楽しかったです。で、終わった後にその、うん、マジでみんなごめん、大事なところ間違えたって言ったら、うん、みんな優しいんですよ、うん、なんか途中で気づくかと思ったけど、うん、あの真似してあげようか迷ったとか言ってくる。それは優しすぎる。そ間違えに真似する必要はない。ないよ。なんか、うん、花道があるんですけど、うんうんうん、ここまでの振りはここでやって、うん、それ以降はかっこよく花道通って戻ろうっていう話だったんですけど、うん、それはずっと踊ってて、うん、そう。え、どこで花道で？違うよ、もっとあったんですよ。以外にもなんかその花道に一人で踊ってたのもそうだし、うん、その曲中に振り付けを盛大に間違えてる時もあって、うんうんうん、なんかその曲のタイミングで4回ぐらい間違えたんですよ、私。そのロングで回数も多く間違えてたってこと。そうですね。だって周りがそれ一瞬のミスじゃないもんね。周りがそれに合わそうか合わせないか迷えるぐらいの時間間違ってたってことだよね。そうですよ、びっくり。ロングフリーズやんか。あの2小節ぐらい振り付け間違えてたりとか、うん、その帰るタイミングで1小節ぐらい踊ってたりとかも。そう、メインステージに行きたいんちゃうの？なんで花道にとどまんのよ。マジでびっくりしましたね。できるだけ早く戻りたいやろ。いや、もう本当にその後の記憶ちょっと曖昧なぐらい。なるほど、まあ最高、まあ一応でも最高エピソードですね。最高なエピソードでしたよ。なるほど、まあこれはまあどちらもまあいいでしょう。素晴らしいことですから、うんうん、では最低の方でいきましょうか。はいはい、愛ちゃんからですね、はい、この夏に起きた最低なエピソードお願いします。はい、あの夏にですね、うん、ビアガーデンで、はい、行こうと思って、うん、でまあ行ったんですよね、夜、うんうん、夜ご飯、まあ、夕方で、うん、屋上で、まあ、屋根とかなくて、うん、で晴れてたのに着いた瞬間、うん、マジで大嵐みたいな、ああ、うん、通り雨じゃないけどすっごいのが来たんや。そうです、うん、ゲリラ豪雨的な。そうです。で、お肉買える場所でお肉買っていったので、うん、なんか今ならあのキャンセル料なしで全然できますよって言われたんですけど、うん、お肉も持ってるから行くしかないと思って、うん、嵐の中、まあ一旦行って、うん、カッパとか、なんか傘とか持って焼いてたんですけど、うん、なんか台風が急に強くなってきて、うん、で30分ぐらいですぐ帰りました。じゃあノーキャンセル料。そうですし、全然食べれても飲めてもないみたいな。ない、生肉持って帰った。で、もう雨でびちょびちょで、いろんなもの飛ばされて。ああ、持ってたものが。めっちゃ大変でした。いや、まあ楽しみにしてた分ね、うん、しかも着いた瞬間というやつね。そうです、うん、もう今日夜雨かもよ、いや行ってみようじゃなくて、うん、絶対できると思って行ってての、いきなり。そうです。なるほど、僕もビアガーデン好きですから気持ちはちょっと分かります。最低ですねこれは、うん、さあじゃあ後半、はい、みゆちゃんです。この夏の最低エピソードお願いします。私ちょっと前まで赤髪のロングでエクステをつけて、はい、あの活動してたんですけど、うんうん、そのアメリカに向けてあの髪型を変えようと思って、うん、今この黒髪に短くなってるんですけど、そのエクステを外すタイミングがあったんです、うん、はい、でその外すタイミングがたまたまメンバー全員一緒にいる時で、うん、あのもう家帰って一人でやったら2時間ぐらいかかっちゃうから撮るのに、はいはい、さやかちゃんがそういう時に優しいから全部撮ってくれたんです。ほう、何か私がやってる時に、うん、ついでに一緒に時間潰して撮ってくれたんですね、うんうんうん、でその撮ったエクステを、うん、ひなちゃんが、うん、シナモンのぬいぐるみにつけ出したんですね、うん、ほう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 。で、付け出して、はい、
カツラみたいとか言って全員であの笑って遊んでたんです、うん、ヘアセットとかしてカットまでして、うん、であすごい楽しい思い出になったねみたいな感じで、うん、あでもこいつせっかく作ったからどっか置いときたいよねって言って事務所にあのウォーターサーバーの上にこっそり置いて帰ったんですね、うん、であのその髪ってもちろん、うん、その日レッスンもあったし、うん、あの 汗めっちゃかいてる、うん、頭皮の根元から根こそぎ取ったエクステだから綺麗ではないじゃないですか。まあまあそうなんかな。で誰のシナモンかもわからない状況につけて置いて帰ってきたら、うん、あのこの間、うん、そこの事務所のスタッフさんが、うん、なんだよこれ俺のシナモンに髪の毛つけやがってって言って、うん、あの大事にしてるシナモンを、うん、私は知らぬ間に汚して帰ってしまっていたっていう話です。え、事務所に、え、自分たちの事務所じゃなかった？あ、自分たちの事務所なんですけど、うん、あの私たちがあんまり関わりのない、うん、お男性のスタッフさんがいらっしゃって、うん、その人がわざわざ家から持ってきた大事なシナモンに、まあな、髪の毛を、まあ可能性としてはないことはないけどな。でめちゃめちゃ裏で、うん、あの怒られていたっていう。シナモあるでしょ、サンリオのでしょ。そうですシナモロールちゃんですね。うん、なんか画像を見たら結構悲惨な感じなんですけど、うん、なんかそれで言うとハガレンの、うん、あの犬の少女の話わかります？うん、鋼の錬金、うんうんうん、犬の少女何やったっけ。え、なんか少女が犬にされちゃう話、うん、あ、はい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 、うん、その犬みたいな状態なんです。最悪やん、例え例え最悪、そのちょっとだけ人間っぽさあるやつやろ。髪の毛とかだけちょっと人間っぽくなってての、そう、目真っ黒で光ってるやつやろ。そうです、それあのそのまさか大事なものだと知らないで、うん、まあていうか私のせいではないんだけど、ハガレンの世界の中でもやっちゃあかんことなんやそう、人間と生き物の連生っていうのはそれを現実下がりっぽいことやってあかんのよまあ怒られたと。はい、そういう話です。なるほど、両方受けまして、じゃあ判定いきましょうか。最高&最低エピソード勝者は朝倉愛。そうっす、なんかちょっと最低の部分がね、本当に最低やなと。最低です。蒸れた肉なんて二度と食わんからもう一回焼いてで、美羽ちゃんの方は後半最低であるものの、まあなんか仲間の優しさ的な部分もあったりしてたので、うんうんうん、なんかその動画ツイッターに載せたりしたんですよ、うん、そしたらなんかみんななんか仲良くて可愛いねみたいなリプめっちゃ来たんで、うん、いいこと起こってる。ただただその動画見て、こいつらで俺のシナモロールに怖そう。いやでもほんとこんなんだったらしい。怖いメガネの人らしい。え、怖い、もう怖い怖い。いや知らんよ、怖い。滝沢もあるよ。最初のせいだよ。でもみんな髪の毛がさ、よかった、あんまり関わってなくて。確かにおとなしくしてたよね、その時、うん、おとなしくしてたね、はい、嫌な予感してたよ多分、はい、危機管理能力ですね。自分のぬいぐるみを持ってくる人って、うんうん、職場にな確かにな。いや、すいません、メンバーが持ってるものじゃないもんな、うん、そこら辺にあるこれに行けるわと思ったです、ね、素晴らしい危機管理能力、リスクヘッジができてます、素晴らしいです。ありがとうございます。ということでね、まあまあ最高も最低のエピソードね、今後秋も冬もできるように頑張っていただきたいと思います、はい、というわけで最高&最低エピソード対決をお届けしました。それでは今日最後にお届けする曲です、ネオジャポニズムでマインドミラー男性か、しかもそうっていうことは相当好きやんななんかこれデスクに置いとかないと仕事頑張れないみたいな感じの人だから。ずっとあったよね、あのシナモン。分からん、あれ知らん、みんながつけ始めた時に出会ったもん、あいシナモンに、うん、いや結構前からあって。そうなんだ。でガムテープのあの筒、うん、筒の中に入り込んでて、いやこれ誰が大事にしとんねん、おもうそのまんま置いてあるだけやんみたいな。なるほどな、今までその雑に扱われてる感じがしてない。 そしたらあの事件が起きた後に、うん、裏で言われていた誰が怒られたんやろな。それ取ったの？取ってないよ。
取ったら犯人って言ってるもんもんやもんな。もう誰も二度と触られへん。そうなんか自分のものに名前を書こうみたいな。あああるよね。決まりあったね。多分シナモンに書かれてなかったんで。なるほどな。うん。なんか事務所おかしいよね。だから冷蔵庫開けると名前書いてたりするんですよ。すごいな。なんか治安の悪い学校みたいな合宿場みたいな。インターエフエムネオジャポのファイトフォーザレディオ、そろそろエンディングのお時間です。はい、ということでね、はい、もうぼちぼちとアメリカが近づいているということなので、はい、ちょっと頑張っていただきたいですけれどもね、はい、じゃあネオジャポニズムからお知らせお願いします。はい、ネオジャポニズムから3ヶ月連続 CD リリースの第3弾シングルディアが発売中です。そして10月12日からネオジャポニズムアメリカツアー東進南部がスタート。10月12日から22日までがニューヨーク、はい、10月24日から26日までがサンフランシスコ、はい、10月27日から11月5日までがロサンゼルスでの公演予定です。あららすごい、ニューヨークはもう10日間ぐらいな、うん、いいね、すごいですね。これってどのぐらい距離あるんですかね、ニューヨーク、サンフランシスコ、ロサンゼルスって。バリある。あ、そうなんだ。沖縄、北海道よりあると思う。え、そうなんですか。めっちゃ広いもん。どうやって移動するんだろう。飛行機。飛行機？まあ飛行機、それは最低飛行機よ、うん。あ、そうなんだ。全然無理よ。そっかそっか。だから22位までニューヨークやろ。うん。マジ普通に24、これマジ1泊2日で行くかも。あ、そういう空きなんだ、うん、これ。移動日。乗り継ぎとか。乗り継ぎとかも。うわー、ちょっとワクワクしますね。いや、いいじゃないですか。はい、なんとネオジャパンラジオも一部アメリカからお届けする予定だそうで。おお。まあ、その時は僕は絶対お休みですけど。あ、そっか。そらね。頑張ろう。頑張ってください。はい。詳しくはネオジャポニズムのホームページをご覧ください。また番組ではリスナーさん、皆さんからの、リスナーの皆さんからのメッセージを募集中。メッセージは音声プラットフォーム、オーディにある番組ホームページのメッセージフォームからお願いします。はい。そして番組を聞いた感想を SNS の X で発信するときは、ハッシュタグネオジャポラジオ、ハッシュタグカタカナでネオジャポラジオでお願いします。また音声コンテンツを楽しめるアプリラジオクラウドとオーディでは、放送した音声のディレクターズカットバージョン、そして日付変わって今日水曜日の21時からは収録の模様を YouTube 動画インター FM 公式チャンネルでアップします。さあ、でも一部っていうことはあるってことですよね、ラジオはこのツアー中も。だから今月中にえぐいぐらい撮るってことですよね。おお、なるほど。王じゃないか、あなたたち交互やん、うん、フルなんよ。あ、そうじゃん。珍しいって、ここにずっと住み着く。俺フルやん、めちゃめちゃ大変。喋ることないって、その8本とか取らされたらないの、さすがに。まあいいですよ、でもね、楽しんでください。はい、はい、というわけでネオジャポのファイトフォーザレディオ、ここまでのお相手はお笑いコンビ学定則の奥田修二とネオジャポニズムの福田美優と朝倉愛でした。せーの、お疲れ様でした。綺麗に揃った。フフフ。